気力は感覚が鋭く連磨されていく。血と覚悟してよね。よしよし、一の子、二の子、水の呼吸、負の型、水流しぶき、死ぬほど鍛える。結局それ以外にできることないと思うよ。じゃあね。勝負はあり、そこまで。会話をそろそろさあ行くぞ。ためが力が人を覚悟してよね。よしよし、一の子、二の子、一の子、勝負はあり、そこまで。